次は西船橋です。The next station is 西船橋 JM10。まもなく西船橋行きの高野支線に突入します。下の高架にも武蔵野線各駅停車東京行きが参ってます。緑と黄色の信号、ちょっと予定より早く進行しているようですね。西船橋です。The next station is 西船橋 JM10。右には武蔵野線海浜幕張行きがもう一本あります。人はすごい。すごい。